建暦2年西暦1212年の今日、浄土宗の開祖法然がこの世を去っています。法然は長照2年西暦1133年、今坂の国、今の岡山県に生まれました。これはその誕生にちなんで建てられた誕生寺です。法然は幼名を静止丸といい、お父さんはうるま時国といって、その地方の豪族でしたが、静止丸が9歳の時に幼稚にあって殺されてしまったんです。この時お父さんは苦しい息の下から、よいか静止丸、仇を討とうなんて思うな、それより仏門に入って私の菩提を弔ってくれと遺言したんです。静止丸は泣く泣く母と別れて厳しい修行の道に着きました。そして15歳の時、比叡山に登って天台宗学を学び、名前も法然坊元空と名乗るようになりました。こうして法然の厳しい修行が続いたんです。これは夢の中に現れて法然をたびたび力づけたという禅道です。法然の説く専修念仏は非戦上下の別なく全国に広まっていくんですが、やがては他の宗派から迫害を受けるようになり、法然自身も四国に流されたりして、都へ帰ることが許された翌年、80歳でその生涯を閉じたんです。